今日はマトンカレーの中で我が家で一番よく作るレシピをご紹介します。圧力鍋で時間をかけて煮込んだマトンは肉の繊維がほぐれるほどホロホロになり、ホールスパイスをダブル使いしてマサラを作ることで癖のあるマトンに負けないカレーのグレービーに仕上がるんです。一見手のかかったカレー作りに見えるかもしれませんが、作り方は意外とシンプルで簡単です。ぜひマトンカレー好きな方には一度はお試しいただきたいレシピです。ではその作り方をご紹介します。まずは作る前日にマトンをマリネします。私は近くのハラールフードショップで1キロの冷凍マトンを買って使っているので、解凍したらよく洗い、余分な脂肪などを取り除いておきます。マリネーションに使う材料はプレーンヨーグルト大さじ5、塩小さじ1、すりおろしたニンニク大さじ1、同じくすりおろした生姜大さじ1、そしてレッドチリパウダー小さじ1とガラムマサラ小さじ2を加えて全体をよく混ぜます。すぐ作りたいときは当日マリネしても大丈夫ですが、ヨーグルトにはお肉のタンパク質を分解して柔らかくする効果があるので、できれば約8時間は漬け込んでおきたいところです。マリネしたマトンはラップをして冷蔵庫で一晩寝かせます。一晩空けたのでマサラ作りスタートです。圧力鍋に油大さじ 1.5 とギー大さじ1を加えてよく温めます。油だけで作ることもあります。なのでギーがない場合は油大さじ 2.5 で代用しても大丈夫です。油が温まったらホールスパイスを加えます。ベイリーフ1枚、シナモン1かけ、ドライレッドチリホール2つ、ブラックカルダモン2つ、クローブ5つ、そしてブラックペッパー6粒を加えます。この6種類のホールスパイスは後ほどもう一度用意して使います。このダブル使いが美味しくなるポイントです。次に玉ねぎ大をみじん切りして加えます。玉ねぎの色が半透明に透き通るまで、まずはしっかり炒めます。透き通ってきたら、みじん切りしたニンニクと生姜をそれぞれ大さじ1ずつ加えて、よく炒めます。炒めていると、玉ねぎが油を一旦吸って鍋の油分が減るため、ニンニクなどが鍋肌に張り付きやすくなってきます。ですが炒め続けると、その油が玉ねぎからまた外に出てきます。その炒めている間に鍋に張り付いて焦げてしまうのを防止するために水をちょい足ししながら炒めると、焦げずにしっかりと玉ねぎは炒まり、カレーのベースができるというわけです。いつも水ちょい足しして炒めているのも、なんとなく炒めているように見えるかもしれませんが、玉ねぎが油を吸って、また玉ねぎから油が鍋に戻ってくるのをしっかり確認しています。そこまで炒めると、玉ねぎの味という味はしなくなるんです。これがインドカレーの炒め玉ねぎ作りの基本です。そうしたら、別の容器に開けて粗熱を取って、ブレンダーでペーストにします。ペーストにするときに、トマト中サイズを1個半と、青唐辛子4本を適当な大きさにカットして、炒め玉ねぎと一緒にペーストにします。この炒め玉ねぎの中に入っているブラックカルダモンなどのホールスパイスも一緒にペーストにします。なので、硬いホールスパイスにも負けないブレンダー探しをしたゆえに、今使っているブラウンのブレンダーに行き着きました。ホールスパイスもしっかり砕けるのでとても重宝しています。ただ、プラスチックの容器はホールスパイスなど硬いものをブレンダーにかけると傷ついてしまうので、真似される方はあらかじめご注意くださいね。さあ、このペーストをさらに炒めてグレービー作りです。炒め玉ねぎに使った圧力鍋は洗わずそのまま使用します。ギー大さじ1を加え、先ほどと同じホールスパイスを同じ分量だけ加えます。弱火で30秒から1分炒めたら、先ほどのペーストを加えます。いつもと同様に、容器に残ったペーストも少量の水ですすいで、余すことなく鍋へ加えます。2、3分炒めたら、ターメリックパウダー小さじ1、レッドチリパウダー小さじ 1.5、コリアンダーパウダー小さじ4、塩小さじ1を加えて炒めます。
かり混ぜながら炒めていくとさらに良い色になってきます。4、5分炒めてこっくりとしたいい色になってきたら、マトンマサラ小さじ4とガラムマサラ小さじ3を加えてよく混ぜます。ここまで来ると美味しいグレービーができていることが色から伝わってきます。1分くらい炒めたら、ようやく昨日マリネしておいたマトンの出番です。炒めたマサラがマトン全体によく混ざるようにしっかりかき混ぜながら炒めます。よく混ぜたら、マトンがひたひたに浸かる程度の水を加えます。今回は約 100cc の水を加えています。そして、もう一度全体をよくかき混ぜたら、圧力鍋の蓋をして強火にかけます。圧力鍋の圧力がシュッシュとしっかりかかったら、一番火力を弱くしてそこから18分間じっくり煮込みます。時折圧力鍋を優しく振って、鍋底の焦げ防止と水分がなくなりすぎていないかを確認します。時間が来たら、火を止めて、圧力が完全に抜けるのを待ちます。蓋を開けてみます。とってもスパイシーな香りでキッチンが包まれています。これで終わりではありませんよ。最後の仕上げです。かすりメティ小さじ2を手で揉んで入れ、ガラムマサラ小さじ2分の1を加えて全体をかき混ぜ、お肉ひたひたになる程度の水を再度加えて混ぜたら、もう一度圧力をかけます。そして、圧力がかかったら弱火で12分間煮込めば完成です。この2回仕込みにより、骨から簡単に崩れ落ちるホロホロお肉とスパイスが効いた最高に美味しいグレービーが出来上がります。では、今回も最後の美味しい瞬間は映像と字幕でお楽しみください。होठों पे मुस्कान जो आए मन मेरा ये तुझको चाहे तेरे बिना मैं अधूरा हर लम्हा है यादों का दास्तां प्यारी तू मेरी रानी साथ हो करे पूरी अरमां तेरे बिन ये दुनिया सुनी आंखों में तेजाब है तेरे सिवा कौन मेरा जितना प्यार तुमसे है बस खुशबू का एहसास है साथ चलना तुम हाथों में हाथ तेरी सांस है मेरी जीने के बाद धड़कन से रिश्ता जुदा ना हो जिंदगी है तू मेरा खुदा हो तेरे बिना मैं अधूरा हर लम्हा है यादों का दास्तां प्यारी तू मेरी रानी साथ हो करे पूरी अरमां